これね、山ぶどうなんだけれどもさ、ね、山ぶどう、ここの地主さんが育ててるやつで、まあ俺感じしてるんだけども、なんか去年の猛暑からさ、おかしくなってさ、この時期にも紅葉してるっていうのはどうかおかしい気がするんだけどもね、去年は実一切取れなかったよ、暑くてさ。で、今年はまだ取れそうなんだけれども、どうなるか。これはヤブガラシだから雑草なんだけれども、結構実はついてるよね、あちこちね。で、こっから先は良くてだね。だけど、ここは実がないと。こういう状況なんだよね。結構、辛そう、苦しそうなんだよな。ああ、こっちは幹が死んでるんだ、ここ。死んでる幹もあるんだな。手入れさねばな。去年全然雨降らない、暑い。2023年はさ、ほら、2000年で一番、有史以来、一番暑い夏だったっていうことで、その時にもうこいつは持たなくなって、どんどんやられてしまって、っていう状況だったのね。で、今年も何気に暑いから、まあそのダメージも引きずってるのかな。もっと葉っぱがあったのよ、ずーっとさ、あの辺りまでね。こう、葉っぱが茂ってて、実も大きくて、まあ結構大きいっちゃ大きいけどね。結構さ、うん、今年も。だけども、あのダメージが、今も残ってるのかなっていう感じです。ちょっと、いらない枝とか切ってしまわなきゃね。今の時期じゃないと分かんないから、全部枯れてしまえばさ。うん。っていう感じで、やっぱこの暑さで、合わなくなってきてるのかな、この山ぶどうもさ。うん。山の中の状況っていうものが、やっぱ変わってきてるんだろうと思うんで、おそらくこれは購入してきた苗だと思うんで、てか特にこれ単管でやってるから単管が厚くて、結構ダメージなのかな、もしかすると。普通であればね、ほら、林の中で、あまり日が当たらないとこだったりとか、で、単管じゃなくて木に絡まって、生えてるんで、これはここで単管に当たって、お日様もまあ比較的ね、この辺は日陰ではあるんだけど、前のカボチャの動画でやったんだけども、ここは当たると。そしてこれが熱いと。熱が伝わる。そういう関係もあるのかな、と。うん、ちょっと日陰になるようなところがあった方がいいのかもしれないと思いながらも、行くと今度あっちの方、日陰の方は弱いし、まあ、寿命なのかもしれないしね、こんだけ伸ばすってなると何年かかってるか、ね。結構ね。うん、そういうこともあるかもしれない。けども、とりあえず、去年あたりからすごく調子悪くなってきたね、こいつもね。まあ仕方ないっちゃ仕方ないけども、なんとか頑張ってほしい。もっとすごかったんだよ。一昨年とかはさ、葉っぱとか繁茂して、タタでなくて、奥の方まで草刈るにしても草なかなか刈れないっていう状況で大変だったんだけども、全然草刈りしなくてもいいぐらいの草刈り楽だっきゃ、全然葉っぱ生えてなくてさ、なんか結構暑さで、去年の有史以来一番暑い夏の影響で、やられてしまったのかなっていう感じではあるけれども、一応山ぶどうあるし、今年は今のところ去年よりは暑くない、暑いけどさ、今年もさ、なんでこれも収穫までこぎつけられたらいいなって思います。なんとか頑張ってほしいと思うけれども、うん、どうなるかこの辺もちょっと気にしながらやっていきたいなと思います。基本的に山ぶどうは山に行って取ってくる、まあ、放置ただ取ってくるだけで取れてたから、これが栽培になるとどうなるんだか俺は分かんないけれども、うん、まあこういう状況ですっていう、こういう作物もあるよっていうことを今回紹介しました。ちゃんと取れればいいけどね。